八束町へと駆けつけた僕を素子さんは驚きを持って迎えてくれた。遠い過去の記憶がついによみがえり始めた僕は、目の前のこの女性に特別な記憶を持っている自分を強く感じていた。素子さん、あなたは僕のことを知っていますね。What's going on, the friends? My name is Enter Digits, and welcome back to another episode of Famicom Detective Club, The Missing Hair from the Nintendo Switch. We're all up last time. We suspect that Kanda, who's the lawyer of the Ayashiro family, might be the one behind all of the occurrences that's been happening throughout this entire investigation. And now in this part, we are here in Yatsuka,And we are going to talk with Motoko because we might remember something that Motoko might know. Let's go ahead and talk to her. You don't know anything? Wait. Can I show you the burn? これを見てください。僕の肩にはこんなものがあったんです。やっぱりあなたは。わかりました。すべて話してあげましょう。そうよ、あなたはユリさんの子供に間違いないわ。 Oh my god, I was right? 僕の名前を知ってらっしゃるんですね。この間あなたが帰り際に後ろを向いた時、シャツの袖からそのやけどがちらっと見えたの。その時はまさかと思ったんだけど。 What? I was Yuri's child? Wouldn't I know this? How did I forget all about this?先日お邪魔した時、あなたは赤ちゃん、つまり僕は捨て子として育てられたとおっしゃいましたね。ええ、そうよ。あなたは母の孤児院で捨て子として育てられたの。でも母が何かを隠していると気づいたあなたは、本当の両親を探すという書き置きを残して飛び出してしまったの。ちょうどあなたが中学校を卒業したすぐ後のことらしいわ。僕は母のことを何も知らずに育ったんですね。ええ、もちろんあなたはお母さんの顔を知らないはずよ。ユリさんという名前すら知らなかったようね。ユリさんが亡くなった時、あなたはまだ1歳にも満たない赤ちゃんだったんだから。沢子さんが僕を引き取り育ててくださったんですね。あなたのことを我が子のように可愛がっていたわ。あなたも母をずいぶん慕っていたそうね。最後まであなたのことを心配していたのよ。先日お邪魔した時、あなたは赤ちゃん、つまり僕が捨て子として育てられたのには何か事情があったとおっしゃいましたね。その事情とは一体何だったんですか？教えてください、素子さん。僕はあなたに見覚えがあるんです。本当に会ったことがないんですか？母や僕に会ったことがあるんじゃないですか？私があなたやユリさんに会ったことがないって言ったのは本当よ。話は全て母から聞いたのよ。
じゃあなぜ、あなたはなぜ火傷の跡を見ただけで僕だと気づいたんですか。実は先日ユリさんの弟さんがお見えになったの。あなたたちのことをよくご存知だったわ。Again? もちろんあの火事の…カズト？カズトさんがここへ…火事の原因は何だったんですか。心ない人の放火だったそうよ。ただでさえ苦労が絶えなかったあなたたちに罪はないのに。 What? That's... Oh my god! 僕は絶対に来ない。 So... Yuri is daughter of Kiku, part of Ayashiro family. So that means I've been a part of Ayashiro family.Technically, even though Yuri's last name is Toyama. やっぱり僕はあなたと。そう。じゃあこれをご覧なさい。母の写真よ。Okay, let's see what Sawaka looks like. 差し出された写真よ。初老の女性と小さな男の子が写っている。どう、そこに写ってるのはあなたよ。大きくなったけどその頃の面影が残ってるわね。そうだ、この人。思い出したぞ。Grandma。ばあちゃんだ。僕を育ててくれたばあちゃんだ。写真のサーコばあちゃんが目の前の素子さんにとても似ている。それで僕は素子さんの顔に見覚えがあったのか。あなたの名前はね。ご両親がつけてくださったものなの。両親。そうだ、僕はまだ自分の父親のことを何も知らないんだ。 Yeah, who even is my father? Who was Yuri married to? それだけは待ってください。僕は今日まで自分の母親のことを何も知らないままだった。それに父親のことだって。どうして知っちゃいけなかったのか。なぜ捨て子として育てられたのか。その事情を知らないままなんてあんまりです。そうね、あなたには知る権利があるわね。その事情というのはあなたのお父さんのことなの。遠山高雄、これがお父さんの名前よ。とても男らしい方で、ゆりさんとは評判の仲のいいご夫婦だったそうよ。やがてあなたが生まれ、誰もがあなたたちの幸せな未来を信じて疑わなかったそうなの。でもそんなある日。高尾さんは柄の悪い連中に人が乱暴されているところを見てしまったの。止めに入った高尾さんに相手はナイフを持ち出して向かってきたらしいの。でもそのナイフで高尾さんは逆に相手の一人を誤って殺してしまったの。そんな。So my father killed somebody?
必ず正当防衛が認められる。みんなそう思ってたの。でも、殺してしまった男というのがこの町の有力者の一人息子だったらしいの。そのせいか高尾さんは刑務所に入れられてしまったわ。じゃ、父さんは今も？お気の毒に。He died in prison? 高尾さんはとうとう刑務所から出られないまま亡くなってしまったの。そんな。So I have no parents? でも、もっと気の毒だったのはユリさんだったかもしれない。殺人者の妻ということで、それは苦労されたそうよ。おまけに死んだ男の仲間の嫌がらせが始まったの。あの火事もその連中の仕業だったそうよ。ユリさんも一時は起き上がれるまで回復されたのだけど、それまでの無理がたたってか、2、3日後には容体が急変して、駆けつけた母にユリさんはあなたを頼むと一言告げると、静かに息を引き取られたそうよ。もう分かったでしょ。あなたの将来を案じながら亡くなられたご両親に、私の母がしてあげたかったことは、あなたから殺人者の息子という過去を消し去ることだったの。捨てられていたあなたに添えられていた手紙に書かれていたのが、今のあなたの名前だなんて嘘までついてね。 My name is Fake? ユリさんはご両親の反対を押し切って高尾さんと一緒になられたらしいわね。あの事件の時だって、これ以上迷惑はかけられないとお家には連絡されなかったということよ。明らかに放火だったらしいけど、死んだ男の父親からの圧力でうやむやになってしまったそうなの。そんな。地元の新聞もあの火事のことを取り上げなかったそうだわ。ひどい話ね。なのに高尾さんの事件のことは一方的な記事ばかりが新聞に載ってしまったそうよ。沢子はあなたに本当のことを話すべきかと迷っていたわ。本当のことを話してくださってありがとうございました。僕は父を誇りに思います。母から聞いたわ。あなたは小さい頃から正義感の強い子だったって。そういうところがお父さんにそっくりだって嬉しそうに話してくれたのよ。僕が父に。 A strong sense of justice. Maybe this is why I became a detective. もう特にない。そうそう、一つ思い出したことがあったわ。あなたは男の子なのにいつも人形で遊んでいたそうね。人形。立派な日本人形でユリさんが大切にしていたものだったそうよ。よほどユリさんにとって大切だったらしく、火事の時持ち出したのもその人形だけだったらしいわ。その人形は
あなたは孤児院を飛び出した時も人形だけは忘れなかったそうね。今でも思ってるんでしょ。ユリさんが息を引き取られる時、人形をあなたにって何度も何度もおっしゃったそうよ。さっきの写真にも写ってるはずよ。This one? ここに写っているのが母さんが大切にしていたという日本人形なんだ。これを元子さん、本当にありがとうございました。またいつでもいらっしゃいね。そうだったの。ユリさんがあなたのお母さんだったなんて、皮肉な話ね。カンダ、僕を罠にはめるために善蔵さんに紹介したんだ。クソ。大切な人形はどこに行ってしまったのかしら。 Is it right there? On the right? Isn't it right here? これだ。ばあちゃんの写真に写っていたのは、母さんが大切にしていた人形というのはこれのことだったんだ。これがそうだったの？知らなかったわ。Can I take it? これは僕のものに間違いない。こうして手に取ると、子供の頃のことが目に浮かんでくる。とうとう何もかも思い出したぞ。よかった。やっとすべての記憶が戻ったのね。心配かけてごめん、あゆむちゃん。いろいろと協力してくれて、ありがとう。よかった。本当によかったわ。それにしても、あなたのすべての記憶を取り戻すきっかけが、お母さんの形見の人形だなんて。きっとユリさんが思い出させてくれたのね。ねえ、ユリさんがそこまで人形を大切にしていたのには何か理由があるんじゃないかしら。僕もそう思うんだ。もしかしたらこの人形が後継者の印？ Really?I have the symbol of the successor? Does that mean I get to run the Ayashiro Corporation? 母さんが大切にしていた人形というのはこれのことだったんだ。そういえばこの人形ずいぶん軽かったんだ。小さい頃の僕でも簡単に持てるくらい。母さんが大切にしていた日本人形、それが後継者の印なのだろうか。どうしてこんなに軽いんだろう。中は空洞のようだな。それで軽かったのか。It seems hollow inside.
でも、これが後継者の印？普通の人形のようだけど。ん？振ってみると、かすかに音がする。本当だわ。どうしてかしら？うん。中で何かが動いているのかも。We're gonna open the doll. よし、思い切って中を見てみよう。そんなことをして大丈夫なの？元通りにできなくなっても知らないわよ。あ、これはお守り袋？しかも怪しの家の家紋が書かれてる。こんなものが入っていたなんて知らなかった。 Oh my god, there's a talisman? So that's what we've been talking about this whole time, right? お守り袋の中には古めかしい小さな鍵と丁寧に折りたたまれた紙切れが入っていた。この鍵は、こっちの紙は何かしら？ What's the paper? あなたがこれを見つける時がいつか必ずやってくると母さんは思っていました。今すぐこれを持って明神村の綾城という家を訪ねてみなさい。その家にはキクという名前のあなたのおばあちゃんがいます。きっとあなたの力になってくれるわ。そこには今までと全く違ったあなたの人生が待っているの。それがあなたにとって幸せなことなのかどうか母さんにはわからない。でもこれはあなたの運命なの。だけどあなたの一度きりの人生は自分自身で決めなさい。母さんの命はもう長くないでしょう。あなたと一緒にいてあげられない母さんを許してちょうだい。そんな母さんがあなたに残してあげられるたった一つのものです。母より。手紙の文字はひどく弱々しい。きっと母さんが息を引き取る前、最後の力で僕に当てて書き残してくれたんだろう。ユリさん、あなたのお母さんはあなたのことを何よりも大切に思っていたのね。Man, I'm feeling a lot of things right now. もう一度手紙を読もうかな。I'll read it again? I don't think I need to.そうか、分かったぞ。後継者の印は多分綾代家の中にあるんだ。そしてそれが隠されている場所に入るにはこの鍵が必要なんだ。その場所というのはあそこしかない。